さあ、それではラジオもどきやっていきましょう。今回のトークテーマは、サシュー、サービス終了と書いて、サシューですね。私が結構ね、配信活動において長いウェイトを占めていたアプリも、いよいよ終わる時が来ましてね、たがためなんですけど、さすがにその名前だけは聞いたことあるという方結構いるのではないでしょうか。言うて僕の配信歴の半分以上がたがためと被ってるところありますからね。はい。まあ、今でこそあんまりね、依頼を受けてゲームの宣伝とかすることはほとんどなくなりましたけど、僕にとって最初の案件がたがためであり、で、課金の沼に引きずり込まれたゲームでもありますね。はい。あの頃はわしも若く課金でガチャって、へっみたいな感じだったんですけどね。いつから道を誤ったんだろうね。はい。というわけで、まあ、サシューする経験って皆さんありますか？まあ、さすがにこんだけね、ソシャゲが始まって、で、今や課金離れが起きているとか、そういう話ありますし、もうすでに複数経験してらっしゃる方もいるかもしれませんが、僕はこれが2回目なんですけど、ロックマン X ダイブっていうのが終わりましてね、そちらはオフライン版出たんですよ。つまりは死んでないんですね。恵まれてるパターンだ。最近聞いたパターンですと、ポケキャンとか、動物の森ポケットキャンプ、あれもアプリ化するんでしたっけ、オフライン。生存だね、ある意味で。ですが、皆さんとこうね、ソーシャルでつながって遊ぶという意味では、残念ながら終了ということになってしまいますが、で、タガタメくんが終わるにあたって、今回はね、オフライン化ないらしいんですよ。うん。つまり、あのシナリオやこのシナリオを見れなくなるっていうか、そんな感じ。辛いね、これ結構。いや、そんなこと言ってもお前、シナリオ更新してる時だが、全然見向きもしてなかったじゃんってなるんだけど、終わるって言われるとなぁ、きついんだよな。そういうもんでしょ。なんか、皆さんもそういう経験きっとあるはずだ。確かに、現役の時は興味を示さなかった。課金圧がしんどいとかね、めんどくせえなとかで後回しにしたりして。でも、完膚なきまでに消えるとなると、なんとか履歴を残したくなる。いるよね、シナリオ回収班とか。なんで僕もちょっと、作業をしながら、例えば今みたいな時間ですよ。僕の口しか動いてませんからね。この間に、パッドでシナリオをオートで動かして、それを録画して回収していく。という作業をしていた頃もありました、最近。だけどね、7年、8年分のシナリオの保存って、そんな簡単にはいかない。終わらない。ってなってくるし、なんとかこう、後追いでね、シナリオ見たりもしてるんですけど、ソシャゲのシナリオってね、やっぱこう、ソシャゲというシステムに付き合わされてるパターンって結構あるよね。そう、つまりひとまとまりで見るといいシナリオだったってなるんですけど、やっぱりその、システム的に制約があって、チャンバラが続く時とかないです。例えば、よくぞここまで来たら、貴様は何々じゃないかみたいになって、お前たちの願いは果たして叶うかなみたいな感じで、ズバーってこう、戦闘が始まるじゃない。うん。で、戦闘、ゲームパートが終わると、つばぜり合いみたいなのが終わって、ゲーン、なかなかやるみたいな感じになって、で、その後、なんか、どっちかとは言わないけど、なんか、オーラ的なものを出し出して、魔力反応増大みたいなこと言い出して、警戒してくださいみたいな感じで、再戦して、で、なんか、ほう、これをしのぐとはな、みたいな感じで、冷静に考えたら、シナリオだけ急いで追おうとすると、なんかな、同じこと5、6回繰り返してんだよな、あいつは。ってなるとな、不思議な感覚なんだよ、これ。
つまり、差し入が決まって完膚なきまでに見れなくなるってなったら、シナリオ回収したいんだけど、オート操作だったらくっそ長えし、じゃあもう自分で今直に見るかってなったら、こいつらいつまで同じチャンバラ繰り返してんだみたいな。でもしゃあねえじゃん。全体の、ほら、文字数とかもあるんでしょ？アプリとかによっては。ってなってくると、一旦チャンバラ挟んで、まあ、ちょっとありがたいお言葉もらった方が、文字数稼げんじゃん。うん。つまり実際の、リアルタイムのライブ感をもってしてごまかしてるところも結構あるのではないか。ということですよ。うん。まあその辺はね、アプリ側の都合もあるでしょうね。その一つのアプリでも全部がそういうわけじゃない。なんか今回そういうの多くねみたいな、はよどっちでもええから本気出して終わらせろよみたいなパターンもあれば、まあじっくりこう雑談的な話、設定とかを掘り下げながら進んでいく感じのパターンもあるよね。まあそうですね、例えば馬娘とかもほら3年やるじゃん、おおよそね。3年やってレースに勝つというこの2段階の制約があるから、人によってハマるハマらないあったりするみたいですね。うん。まああとは有名どころで言うとワイバーンが出てくるとか、そう、話の途中でワイバーンを出すことによって、くっこんなところにまで魔物がっていうのと、最近魔物が活発化してますねというこの2つの時間稼ぎできんだよな。おそらく何々の影響のせいで、そう、ここら一帯も魔物の被害が増えてきて、私たち大変なんですよっていう村人のぼやきまで追加できるから。これだけで言うても、下手したら200、300稼げるからね。うん。って考えると、まあ、僕はどうすればいいんだろうなって今なってますね。完膚なきまでに消えた経験は今までなかったんですよ。うん、僕の持論ではキャラクターとかシナリオとかは記憶に残ってる限りは死なないと、そういう考え持ってるんですよ。つまり皆さんに語り継いでいく、そういう意味では履歴って残しておいた方がいいのかなってなるわけですよ。良かったところとかね、思い出に残るシーンは保存しておけって話ですよ。だけどまあ差し入が完全に決まって残りわずかってなるまでに一切何もしてこなかったのに突然こういう気持ちになるってのはなんか面白いよね。そう、失って初めてわかる物事の大切さってやつなんでしょうかね、これもまた。まあただだからといって、じゃあタガタメというアプリに途中で課金してたかっていうとね、してないだろうな。やっぱね、金がきついよ、ソシャゲは。ポケポケっていう最近のアプリね、ポケモンカードね、あれやってて思うけど、あれも言うて結構かかるわけですけど、でもシンプルに遊ぶ程度ならほんと課金やつ緩いゲームだから、ああいうのやってからだとほんとソシャゲっていうのは異常だなと思いますね。というかヒーローズも10凸まだあるからな、お前最近セリーヌ10凸しただろあんみたいな。まあ、なんというかね、当時だからこそ成立してた商売ってあるよね。今はね、ポケマスくんが似たような道通ってんだよね、タガタメと。ゴールライン遠ざけて、で、別に最近出たキャラクターはゴールラインがじゃあ今までと同じなのかって言ったら、しっかりその分遠ざかるってね。そう、今まで3体引けばよかったのがなんか7体いるみたいな。でも新キャラはインフレしてるから3体でいいんだろ？いや7体いりますみたいな、そういうやつですよ。うん。それが始まってくるとちょっと僕としては危機感出てくるかな、見てて。うん。そういえば FGO でさえなんか宝具レベル5の上が出たんでしたっけ。なあ、なんか苦し紛れ感あるよな。でもそんなのに頼らずなんちゃらしてよと言ってもユーザーの紐、財布の紐は緩まないだろうからね。はい。というところで結局何の話がしたいんだろうってなったけど、差し入ってのはきつい時もあるということですね。そして、いろいろなアプリがそっちの方向に向かっている気がするということですね。
やっぱユーザー数もな、ユーザー数こそが正義だな。うん、いかにして触れてもらうかよ。うん、なんでまあ今で言うと期待値が高いのはポケポケとかなのかな。うん、人がいなくなると張り合いもなくなってね、限界突破頑張ろうとかもなくなってきちゃう。愛情だけになってくるけど、その愛情もぶっちゃけ限界突破の数なんてどうでもいいじゃないですか。自分が満足してりゃそれでいいわけですよ。無凸でもいい、一凸でもいい、十凸でもいい、俺なんならゲットしなくてもいいと思う。金を払わなきゃファンじゃないのかってなってきたら、まあそれを主張するのはおかしいですよ。確かに別に金払ってないけどファンでいいだろうとか一時口に出すことではないけど、それを理由にファンを否定されることもないと思うんですよ。って考えたらやっぱ周りの存在ってのは非常に大事なんだなと。ソーシャルですな。うん、はい、というまああれよ、基本に立ち返ったところでね、皆さんもいろんなそれぞれアプリやってると思いますが、いつまでもあると思うな、親と金とソシャゲということでね、まあ日々を懸命に生きましょう。いざね突然消えられるとマジでこう失った感半端なくて、なんかやる気出なくなるっすよ、小さいものでもね。最近僕はそういう課金圧の締め付けで、なんかねカードゲームのスタン落ちの予感、そしてガチ殺臭と、なんか3つぐらいコンテンツが消えかかってんじゃねえかなっていうのが同時に襲いかかってきてるから、まあ大変です。皆さんはどうかポジティブに今をどうぞ生きてください。というわけで、病み上がり復帰後初のラジオもどきでございました。ありがとうございました。